対戦相手の方が見つかりました。お相手セイポケ SP さん、対戦よろしくお願いします。お相手のポケモンはメタモン、フリジュラス、ライオン、赤月ガチグマ、イダイトです。対戦よろしくお願いします。ではやっていきましょう。ライトをどうするか問題。いや誰が来ようとぶっちゃけオーラしか勝たんのよ。オーラ出しといてメタモンでパクられた時にはラウドボーン。これ完璧なプランじゃね。さてはで大刀に弱い海流か、これでいきましょう。さあそれではセイポケ SP さん、対戦よろしくお願いします。ファイトの初手、ああそうだ忘れてたこいつ、なんだっけ、ウノミサイルの使用いまいちよくわかってないんだけど、とりあえずフェイタルクローかましとこう。眠れ。今ミノリ、あ、マヒルじゃんそれ。あ、どっちが先に発動する。優勝、優秀レッドカード優秀説。メタモン来た。メタモンでミラー打たれて困る技は、まあ、シャドクロ打つか。あれでも能力変化だから、例えばこれ無視だろ。あよくよく考えたらさ、それはだってコピーできへんやろ。そうだよね、そうだよね、助かります。これは朗報。フェイタル、いやシャドウクロウ打ってたね。玉メタモン、玉メタモン、なるほど。シャドウクロウ打ってきたよね。でうう、これは天竜前編や。あ、違う、弾だ、あいつ忘れてた、忘れてた。そうだね、起きてろ。ラスギブあいつ、やめてこう。多分こっちが上。いい。あらスイッチ。ダイトーじゃなくてダイトーいるよな。でもこのラビ。こいつはまあ捨て駒だわな。もう一流前積んどっか。あ、これ麻痺、うん、これあれか、このターンの終わりに、違う、毒で死んでもらおう。確か多分耐える。いや待って、それだと悪事耐えないか。あーいろいろやばいね。待って、ひどいと一発耐えて鬼火、これしかない。
けども。いやーダメか。だったな。海流にテラスを切っちゃいけなかった。大東以外。大東、いや、無理でした。よく倒さなきゃいけなかったね。なんかの間違いで。で、そうなんですよ。これがヤイトの強さです。皆さんもただ覚えて帰ってね。さあ、それではセイポケ SP さん、対戦ありがとうございました。ハヤトチャンネル。さあ、対戦相手の方が見つかりました。お相手花子さん、対戦よろしくお願いします。お相手のポケモンはブリジュラス、ママンボウ、フライオン、イエスさん、ポーニューラ、ブリジュラスです。対戦よろしくお願いします。これは基本的にはオンカラウドボーンでいいと思いますが、いかがでしょうか。海流かな。あ、スターフゴーを投げた球ある。おう。ゴー、サーフィンゴー。ブリジュラス。ブリジュラスどうするかも。あ、私、海流かな。負けられない戦いがそこにはある。さあ、それでは、花子さん、対戦よろしくお願いします。相手の人は、セグレイ。こちらの人は、オーニューラー。火の針でインファイト。あ、初手テラスング、飛べる危険テラス、まあアスペリト打てくるんだ。あのインファイトは入った、いいやつね。まあいいでしょう。いっ、あの海流の神速ってどれくらい入ん。エグレイブに海流43.5.1 から 13.2、 これでいこう。プラン A。 迅速止める。アマンボウね、お爪じゃないことを祈りつつ。じゃない、鉄砲連打してくるのかな、クイッターウンストかな。とりあえずリュウマイ補助する。リュウマイ決まっていく。で2から、あー、ネット焼けないで、焼けない。いや、あれ B にかなり振ってんな。7.3 から37 HB だな。エルショット、いや、いるよりではある。いや、めちゃ入ってるぞ。5なら落ちる。本当にお前ダメ。かけるねよ。じゃあ攻めて。かけなきゃ全て解決。OK! 偉すぎる。とりあえずもう新速。新でいいのか。
攻めたものね。え、いい。ランク2で計算した。グレーブ落ちる。あ、でもセグレームにはもう上からスケッシュが通るけど、あいつにもつぶ手があるから殴んなきゃいけなくて、40%、13%から40%。こいつ1だっけ、陽気だっけ、ちょっと思い出せ。見ればいい、見ればいいな。受けとった。これは神速です。37%から44%、1振りまでなら。まで引っかかれてたから B まで入ってることは考えづらい。OK、 じゃあラス1、アマンセグね。ライオンでも他に決勝で勝ってる。3はサーフワイドフォーってものを見せられたんだよな。まあでも別に考えたってやることは一緒で、エステラって言ってるわけだから上からケシと龍マイスケシしてるからこっちの勝ちだ。当たれば死んでよかったか。じゃあちょっとこれ、オッケー。さあ、それでは、花子さん、対戦、ありがとうございました。